古今東西お風呂に体を洗うために入らないっていう民族は古代ローマ人と日本人ぐらいじゃないでしょうかね。このウォッシュするって感じじゃなくて、使って、うん、要するにメンタルリフレッシュをしながらそこで大事な話し合いもしちゃったりとかね、うん、要するにその精神的な、はい、あのリラックスデーションのために入るって目的のためのお風呂っていう持ち方をしてたのは日本人かローマ人だけ、ものすごい共通点じゃないですか。そうですね、うん。